一回もあれですか、抱っこしてないで上がったんですか。抱っこしてきましたよ。お兄ちゃんも見てるよ、お兄ちゃん。なんか好きな方に来るのね。友達だと思ってる。ちゃんとして。匂いか？匂い嗅いでるの。カメラ撮っててね、匂いの好きなのが分かるんだ。お友達だと思ってるんだよ。こんにちは。おはようございます。ほら。お友達の香りがするんだ。ココアの匂いがするって。痛いよ。お母さん長ズボンだ。そうだね。ずるいもん。ごめんね。ほら、尻尾振ってる。早い。ねえ、こっちから降りようよ。だってそんな遠くないって。こっち楽よ。ブランコ。
こんにちは。あ、すいません。はい、どうも。ああ、ごめんなさい。怒ってる。